私、高市早苗は、ここに自民党総裁選挙への立候補を表明いたします。私、高市早苗は、日本を守る責任と未来を開く覚悟を持って、ここに自民党総裁選挙への立候補を表明いたします。まず、日本経済強靭化計画で経済を立て直し、成長軌道に乗せてまいります。日本経済強靭化計画、いわゆるサナエノミクスの3本の矢は、金融緩和、そして、緊急時の機動的な財政出動、そして大胆な危機管理投資、成長投資でございます。これらの取り組みを総動員して、物価安定目標 2% の達成を目指してまいります。あと、私が靖国神社にお参りするのは、一人の日本人として、やはりどうしても国策に準じられた方の御霊に尊崇の念を、また感謝の誠を捧げたいという、私が一人の日本人として、信教の自由に基づいて参拝を続けていることでございますので、それを批判されてしまっているという現状があったとしたら、残念ではございますが、これは私の信教の自由でございます。